タイトルマッチの開始でやります。この世紀の一戦、解説はおなじみの林邦治さん。皆さんこんばんは。それからゲストに、実際にこのコン選手とグラブを交えました全日本フライ級チャンピオンの野口恭さんをお迎えしております。よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。さて第1ラウンドゴングなりました。クリーム色トランクス、右の下のところに日の丸をつけました。海老原返しまして、黒のトランクス縦にピンクの線が入りました。チャンピオンポン・キンピッチ、海老原の左がボディ、ちょっと海老原、はい、いいです。先制攻撃というところですね。 あと左ストレート顔面。第1ラウンド初めから飛ばそうという海老原でやります。前半にですね、はい、パンチのあるところを見せつけとくということはね、はい、後の作戦の上において非常に有利なんですね、はい、そういったような先制攻撃を海老原は仕掛けてるんじゃないですか。とにかくの原田選手が昨年10月タイトルを取った時にこの先制攻撃が成功しましたからね。そういうことですね。それから、まあ、体力的にポーンは限界に来ているような感じに似てますしね、はあはあ、作戦的に成功じゃないかと思うんですが、はあ、ウェイトが海老原112、そしてポーンが111ポンド4分の3であります。今朝の計量です。しかしとにかくタイトルマッチ数々経験して6度目ですか、というキャリアを持っているポーンですからね。そうです。海老原もその不用意にこう出ていって得意の右やっぱ、それはもう十分警戒してるだろうと思うんです、はいはい、もうこれも再三再四言われたことですから、もちろん十分に生産があってのことでありましょう。海老原いいですね。残念ですね、はい、あっやりポーンがアッパーを見せましたがボディほとんど届きません。なかなか左がうまく決まってます。あっと左ストレート満場創然。カウントは6、7、8、8カウント。あっとやりません。いややらない、このままやらない。海老原チャンス、いけ海老原、左ストレート、海老原チャンス。カウントは4、5、6、立てない立てない、7、8、9、ゴーイングゴーイング、海老原勝った、海老原勝った。すごいですね。こういう結果になると思ったんですか。